10%、12% 増えた作業なんだ。いや、それは農業、うん、農業出荷額が 12% です、うん、出版印刷ですね、起きてることなんだけど、広告でも起きるんだけど、東京のインナーシティ化も起きるんです。いや、そうだと思います。ここに集まってるその AI に代替されかねない人たちのインナー問題って絶対起きるんですよ、うん、まあ、大阪のせいで起きてることなんで、うん、そこを都市型観光は救っていて、目先人も歩いてるし、まあ、なんとかなってるんですけど、なんとかなるように見えてるんだけど、実はその大量に発生していくんだと思う。僕、こんなに東京に人はいらないと思うの、秋山。ですから今日のやっぱりテーマの一つは、里山資本主義っていうと、なんかこう、地方、山の中、海のそばって、すごい閉じられたイメージがあるんだけども、ちょっと都会の人が持つイメージ、そうですね。でも本当は都会の中にも里山を作んなきゃいけないし、でそういう意味のコミュニティをどれだけいっぱい作れるかっていうのが里山資本主義なんだけど、実はテクノロジーが進んでくると、転職とかいろんなことを手伝ってくれるインフラになるようなサービス自体はいっぱい出てくるんですよ、うん、方向さえ里山的なものって決めとけば、そのサポートは実はデジタル化でどんどん AI だってすごく手伝いになる。だからGAFA的なデータモノポリじゃないものっていうのは、実は短い時間でどんどんアップデートしていった方がいいし、はいはい、でそれから歴史とか文化っていう意味で言うと、さっきのそのタタラも含めて、やっぱりね、1000年とか2000年からこの地域って何だったんだろうっていうのをね、真面目に考えた方が変化が起こしやすいっていうのがあるんで、僕はもう両極端を見ながら10年ぐらいかけて、次の世代はすごく変わったよねというふうにしていくいうのが一番いいかなと。